デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このセクションでは、ボルン G のディスクを取り付けるための手順を説明します。まず必要な工具を確認しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクレンチ、清掃用の布です。これらを用意しておいてください。ステップ1、準備。まず、ディスクを取り付ける前に、既存のディスクを取り外します。プラスドライバーを使用して、ディスクの固定用のネジを外します。ネジは4本あるので、すべてを確実に外してください。外したネジは紛失しないように、明確な場所に保管しておきましょう。ステップ2、内部の清掃。次に、ディスクの取り付け面を清掃します。清掃用の布を使って、ホコリや汚れをしっかりと拭き取ります。この作業は非常に重要です。清掃が不十分だと、ディスクの取り付けが不安定になり、性能に影響を与えます。ステップ3、新しいディスクの取り付け。新しいディスクを取り出し、取り付け面を確認します。ディスクの取り付けは、ネジ穴が正しい位置に合うように慎重に行います。ネジを一つずつ手で締めてから、トルクレンチを使って規定のトルクで締めます。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家があなたの元に訪問し、取り付け作業を行うことができます。ステップ4、最終チェック。すべてのネジがしっかりと締まっているか確認してください。特に、動作確認を行う前に、最後にもう一度目視チェックを行うことをお勧めします。これにより、万が一のトラブルを防ぐことができます。特に、電話不要、移動不要で、修理前の見積もり提供を受けることが可能ですので、安心して作業を依頼できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。